献立に迷った時はチャンネル登録をしてぜひ参考にしてください。動画が良ければグッドボタンもよろしくお願いします。皆さんこんばんは、高校生のままドイチャンネルのドイチです。今回は冷蔵庫でプリンを作っていきます。まず、鍋にグラニュー糖大さじ3を入れて、中火にかけて加熱していきます。で、まずは、これはカラメルを作っています。で、全体が茶色になるまで揺すりながら加熱していきます。このくらいになったら、お湯大さじ3を一気に加えて、揺すって溶かしていきます。それを容器に等分しながら入れていきます。冷蔵庫で冷ましておきましょう。鍋に牛乳 500cc と黒砂糖または砂糖 70g を入れて中火にかけて溶かしていきます。木べらなどで混ぜながら加熱していきます。軽く温まってきたらバニラオイル数滴とゼラチン 10g を加えてしっかり溶かしていきます。ゼラチンがダマになりやすいので混ぜながら溶かしていきます。卵4個を用意してボウルに割り入れていきます。よく混ぜます。温めた生地を加えながら混ぜていきます。ざるなどでこした生地を均等に移していきます。表面に気泡が残ると思うので、キッチンペーパーで取り除いておきます。あとは冷蔵庫に入れてしっかり固まったら完成です。完成しましたー。めっちゃプルプルにできました。今まで焼きプリンとかは家で作ったことがあったんですけど、冷蔵庫のプリンはこんなに成功したことがなかったので、めっちゃ嬉しいです。では早速味見していきます。いただきます。おお、もっちり。おいしそう。美味しい。カラメルの焦げた味がしっかりしててめっちゃ美味しいです。そしてプリンがもうプルプルで超美味しいです。カラメルソースがちょっと苦めなので、好みは分かれるかもしれないんですけど、私的にはめちゃくちゃ美味しいです。で、作り方もすごく簡単で、ちょっと冷やすのに時間はかかっちゃうんですけど、夏にもぴったりなお菓子だと思うので、ぜひ作ってみてください。星 4.8。最後まで見ていただきありがとうございます。もしよければこちらの動画を見ていってください。チャンネル登録は私のお腹を押していただけると簡単にできるので、ぜひお願いします。では。